雑記プラスから出ているんですが、この本は発売から話題を呼びましてすぐに重版されたくらいの人気本になったそうです。理由があると思います。村さん曰く、ソロキャンプの魅力、なんといっても圧倒的な広さ。大自然に囲まれて全力で息抜きを楽しめる。これまであったんですけれども、グランピング、ドラムで豪華なキャンプのこと、グランピングが注目を集めまして、アウトドアに対する女性子供の頃一人でキャンプするなんて勘弁じゃあね、だから自分の時間も確保できるし安心感もあるしっていう